そうすると苦しくなくなります。いや、苦しいですよ。苦しいですけど、営業、審議体。地道活動が基本。昭和61年から営業を開始し、2度の株式上場を達成。俗人的営業指導ではなく、営業を仕組み化するための独自メソッド、営業紙芝居を提供。現場同行し、売りながら指導する、泥臭い営業コンサル、島田です。こんにちは。営業実務コンサルタントの島田です。今日はですね、営業の考え方に関してのお話をさせてもらってるんですけど、地道活動こそ営業の基本であるというふうな考え方をぜひ持ってほしいんですね。地道活動ってなんだよっていう話なんですけど、例えばですね、我々のような訪問販売をやってる、会社であれば、テレアポであるとか飛び込みであるとか、見込みを拾うための活動、これを私は地道活動って呼んでるんですね。むちゃくちゃ地味です。もうね、飛び込みも、昔は朝9時からね、夜9時、10時、11時までね、今じゃ信じられないかもしんないんですけど、やってました。それで1日150件、200件飛び込みながら、それでその場で商談して即決するっていうことを当たり前にこうやってたんですけど、その地道なことをやらずにおいて、商談っていう一番ね、営業にとって楽しい部分ってできないんですよね。その地道な活動をコツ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 やり続ける。これが営業で最も重要なんだというのを考え方として持っておいてほしいんですね。そうしないと、すぐですね、これきついんですよ。テレアポにしても100件かけて1件もアポ取れないなんてよくあります。もう200件でやっと1件拾えるとかね、300件でやっと1件取れたとか、そういうもんなんですよ。だって逆の立場で考えてみてほしいんですけど、あなたの電話に営業の電話かかってきたらどうします？プチって切りません？切っちゃいません？っていう話なんですよね。あなたの家に営業マンがこんちはって飛び込んできて、あ、いらないいらないって言いません？言いますよね。皆さん一緒です。この世の中のほとんどの人は営業嫌いです。私も営業に来られると嫌いなんで断ります。ということで、同じなんですよ。だから地道なんですよ。地道にコツコツやるしかないよということで、飛び込みにしてもテレアポにしても、とにかくコツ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 、この地道活動をやり続ける以外、契約にはつながらないということで、これを頭に置いといてほしいんですね。それで、もう一つすごく重要なのは、簡単にアポが拾えたり、簡単に商談には結びつかないんだというのも、ぜひこれはですね、頭に置いといてください。営業っていうのは確率なんで、例えば飛び込み営業において、面談できて商談できる確率ってあるんですね。これは小の字書いといてください。飛び込む時に小の字書きながら、何件回って何件商談できて、何件契約につながった。これテレアポも一緒です。何件かけて、何件見込みになって、何件アポ取れたっていうのを、自分の中で確率を作り上げていくっていうことをしてほしいんですね。そうすると苦しくなくなります。いや、苦しいですよ。苦しいですけど、そんなもんだっていうふうに思うわけですよね。例えば昔アポインターを使ってですね、中国の大連から日本に電話させてたっていう時ありましたけど、あの頃でアポ率がだいたい2%から3%でした。100件かければ2件か3件アポが取れるっていう時代だったんですよね。それがもう最近どうかっていうと、だいたい100件に1件、アポが取れるか取れないかっていうように変わってきてます。もちろんこのアポの内容とかやり方によって変わります。アポイントの上下ってありますんで、それは会社さんによって違うと思います。ただ、その100件かけたら3件拾えるはずだというのが心にあれば、断られていくのが逆にありがたいんですよ。あ、断ってくれてありがたい。あ、ありがたい。あ、
やっぱりアポ拾えたってね。これは確率なんで、もしかすると1000件に30件、最後の100件の中に30件あるかもしれない。それまでずっと断り続けられたとしたら、逆に言うと確率が高まってんだというふうに思うと、気分が楽になりますんで、ぜひですね、この確率、コツコツやるんだというのを、地道件数がすごく重要だというのを頭に置きながら営業活動をやられるようにしてください。ということでですね、私、猿でも売れる UTM という本を昨年出版させてもらって、一部のですね、一部の業界でむちゃくちゃですね、読者が増えたんですけども、それの最新版の今こういったシナリオを使ってやってますよっていうのをオンラインでセミナーさせてもらってます。それで今の時代で実際に UTM 扱われてる方、もしくは OA 機器やってて UTM あんま売ってないんだけど、どうやって売っていいか知りたいなっていう人は、ぜひオンラインセミナーにご参加ください。通常1万円のところ、この動画見てもらった人だけ、無料でですね、参加できるようになってますんで、欄外の部分に、どこから申し込みするっていうのが載っけてありますんで、ぜひ経営者の方、もしくは営業の責任者の方、ご参加ください。よろしくお願いします。最新版、猿でも売れる UTM、シナリオは、オンラインセミナーで初公開中。今すぐ、お申し込みください。